今日は、福岡に来ました。このスーパーライトジギングを、ちょっとやっていこうかなと思うんですけど、例年にちょっと違うところがあって、今年ちょっとねイワシがないんですよ。いつもねもうイワシだらけになるんですけど、今年イワシがすごい少ないみたいで、ちょっと消化の方はどうなるのか分かんないんですけど、まあ釣れる魚を、釣りながらちょっと楽しんでいこうかなと思ってます。まあできたらイサキ取りたいんですけど、でイサキの方もまあ一応産卵を終えて、一段落して、体力回復で、まあ魚を食ったりいろんなものを食べてる状態なんで、まあタイミングが合えばね、バイトしてくれるんじゃないのかなと期待をしてます。でタックルの方は、今回ねゲームのねタイプ LJ、 これのまず、S65-00、FS でちょっとやってみようかなと思ってます。でリールの方も、ツインパワーの XD の 4000PG から、やってみようかなと思ってて、ラインの方は、ピットブルー8プラスの、0.85 で、リーダーの方が、マスターフロロの4号がついてます。で朝一に、まあ、いつものような塩加減の色、まあ、濁ってるわけでもすごく澄んでるわけでもないんで、一番最初に出したのがね、ペブルライトです。ほんとさっき箱から袋から出してもう針がついててそのまま使えるっていうすごい便利なセットになってるジグなんですけど、一応用意したのがグリーンゴールドと、ゼブラグローのシルバー。とりあえずまあイワシを意識してちょっとシルバー系からやってみようかなと思ってます。でちょっとまだ水深聞いてないんですけど、多分船長初め 20m 前後やよって言ってたんで、とりあえずね 40g、まあ、ペブルライトでやってみようかなと思ってます。であえて朝はまあフォールを入れたり落とし込んでいって魚にアピールするんじゃなくて、ちょっと早く巻いて魚の食い気を見てみようかなと思ってるんで、まあそっから、組み立てていこうかなと思ってます。でまあリールのギアをハイギアにしたり、竿の番手を硬くしたり、ジグの形状を変えたり巻くスピードを変えたりというのを全部変えていきながら、まあ魚に聞いてね、魚の答えを聞いてから、魚の今日食べたいルアーに合わせて、形状動き、まあ、スピードっていうのを合わせていって食わせれたらいいかなと思ってるところです。はい。まあ、釣ってみたいと思います。とりあえずこれが入っています。ペブルライト 40g。とりあえずドラッグ調整ですね。で、まあ朝は、イサキ狙いっぽいで、まあ緩め。結構ね、身切れしたりとか、口が切れちゃってバレる魚でもあるんで、あんまり強くすると、身が切れたり、口切れでバラしちゃうんで、ちょっと緩め。で、00番のフルソリッド。魚のね、引きにもこう、しっかり追従してくれるんですけど、まあ、バット部分がね、しっかり耐えてくれるんで、まあ、不意な大型が来ても、しっかりキャッチできるっていう竿で、やってみようかなと思ってます。リールも4000の PG。まあ、とりあえず、朝は、あんまり何も考えてないです。とりあえず、実績ルアー、実績タックルで、まあ、水深に合わせて、で、狙うターゲットに合わせて、リールのギア比と、竿の硬さの番手を設定して、で、ジグも、まあ、一応、このペブルライトって結構、スーパーライトジギングど真ん中っていう感じかな。巻いても誘えるし、落としても誘えるしっていう感じのジグなんで、まあ超パイロットルアーなんで、これでちょっとやってみようかなと。一番魚の反応見やすいかなっていうところで、今回はこのタックルを一発目に組みました。で、スピリング使ってるのは、こう投げれるんで、広くこう探っていって、イサキの群れとかっていうのにこう当て込んでいけるんで、ちょっと今回はスピリングからスタートです。では行ってみましょう。ちょっと投げて、20m、 はい、水深 20m、 食ってくれたらいいんですけどね、なかなか難しい。で朝はもうとりあえずワンピッチ、魚の反応を見て、イサキね結構早く巻いても全然食ってくるん で食わなかったらちょっとスピード落としていったりベイトタックルに変えて釣っていこうかなという感じです。まあ、ちょいちょいこう巻きスピード変えながら反応速度を探していくと、まあ竿でしゃくるっていうよりはリーリングメインかな。でも浅いんで投げて上げて、まあ2回ぐらいそこ取ったらもう上げてまた打ち替えていってイサキに当てていくっていう感じですね。まあ今ねドテラで潮に流して、潮風に流してこうエンジン止めてもらって流してる感じで、ちょっと速度変化とフォール入れていって、今なんかそこで当たりましたけどね、乗らず。今ちょっとスイミングっぽいジャーク、ジグをね止めない感じ、ワンピッチで一回一回しゃくって止めるっていうよりはもうこう泳いでいくような感じ、頭振ってお尻振って泳いでいくような感じで
竿と糸まっすぐにしてこう泳いでるような感じでジャークしてます。こう一回一回こう寝かしてないですね。でまあスイミング系のジャークとワンピッチのジャークとフォールルジャークっていうこの3つをちょっとこう可変というか変えながらバランスを変えながら飽きられへんように狙っていく。うわ、来たー、来たけどサメがいてる。動かんくなった。あ、見えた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 。これイサキちゃうんすか。イサキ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 。やったやったやった、本命ゲット。やばい、いきなり釣れた本命。じゃん、いきなり釣れました。言い方っすね、イサギ。アフターっすね、お腹がへっこんでるんで。結構早巻きで食ってくれなくて、でまあ投げて、で早巻きで誘って、で次落とし直して少しゆっくりしたくったんですよ。ワンピッチでゆっくりジグをちょっと落とすイメージやったらひったくできましたね。やった、いいサギですよ。サイズいいっす。今年本当にね、イワシが入ってなくて、まあこんな形がねいっぱい入るんですよ、例年なら。で産卵前にもバタバタって釣れるんですけど、それが今年ないみたいで、まあ餌では上がってるみたいなんですけどね。でアフターになってやっとちょっとこうジグに反応するようになってきたかなっていう状態で、なんとか今ね1個反応してくれたんですけど、ちょっと気難しいですね。まあそこが面白いんですけどね、イサギ結構ジグで釣ると難しいんで、そこがこうなんかゲーム性が高くてね、面白いです。絶対いるんですよ、絶対めちゃめちゃ下にいてんのに食わへんっていうところがね面白みっすね。で次ね、フラットライト 50g、 ちょっと 10g だけ重くして、どっちかっていうとこうジグを落としていく釣りをしながら、平たいジグなんでしっかりこう水を押すっていうか、水をこう動かしてちょっとアピールさせてあげる。ペブルライトでどっちかって言ったら細長いんで、水をこう潮をこう綺麗にスッスッスッと抜けていくイメージなんですよ。でもこのフラットライトにすると平たいんで、こうしっかりグルングルンとこう水を押してくれるんで、まあそれが違うアピールにつながって、まあ違うイサキの反応であったり、まあこういう動きが今日が好きであれば反応してくれるはずなんで、まあ釣れなかったら何かを変えていくっていうところですね。でタックルの方は、あえてフォールを使うんでベイトタックル、ゲームタイプ LJ の、B650-0FS でこれに、グラップラーの、150HG を使ってやろうかなと思ってます。ラインの方は、こっちはね EX8 の1号で、リーダーがマスターフローの5号を使ってます。このリールがね、小さいのにすごいパワーがあって、僕すごい気に入っててね、超お気に入りリールです。でフォールレバーもしっかりついてるんで、ジグを落とす時もしっかりとこうアピール、魚にアピールしながらフォールのスピードを調整して魚にこうアタックさせれるってことができるんで、まあ、フォールレバーも使いながらねちょっとやってみようかなと思います。色もシルバー系からゴールド系に変えていってます。で忘れちゃいけないドラグ調整、まあ、イサキ狙いなんで、まあ、そんなに強くしないで緩めでいってます。はい、36m、 そこから15を早く通過させるのか、そこでフォールさせるのか、そこで止めるのかでも全然反応変わってくるんで、その辺をいろいろ変えていきながら、でまあ糸が前で出るときはフォールレバーはゼロのままでやってますね。でまあ立ってきたらフォールでこうスピード調整してジグのアクションを変えていってあげるイメージで、もう糸立ってきてるんでちょっとフォールレバー入れてジグの速度を制御してあげる。で平たいジグなんでジグの落ちるスピードを制御してあげるとちょっとこう動き出すんですよね。そこでこうイサキが反応してくれへんかなっていうのを考えながらやってます。ちょっといいやつが岩のね、岩見えてるからその隙間に落としたらね釣れる。じゃん、うっしゃ、
アコーです。すごい体色濃い。ほい、もうね、そこ見えてるんですよ。でその岩が見えてて、その横に落としたら一発ですね。狙いどおり。スーパーライトね、ちょっと小さい魚がちょっと釣れすぎてしまうんで、ちゃんと返してあげないと、シゲのことも考えないとダメなんで、リリースします。よし、うい、わっちゃ元気に帰っていく。底物釣った時に、まあ、ここ 10m とかなんで、そのままリリースしても戻りますけど、浮き袋出ちゃったらね、ちゃんとエア抜いてあげて戻しちゃったら、ちゃんと帰っていくんで、こう無駄にね、持って帰ることはないようにした方がいいと思います。あ、来た。おー、食うときは一発やね。じゃん、赤旗や。うほほ、かわいい。よし、ほい、次は赤旗。これもね、浅いからね、ゆっくり巻いてあげたら。お、ちょっと胃袋出てる、胃袋出てる。寄ってきてこうツンと当たるんですけど、なかなかこうガブッと食い込まへん感じですね。よいしょ、これもね、エア抜きしたんでリリースします。よいしょ、ほら元気。ルアーを変えてみよう。こう釣れるんですけどね、サイズがすごい小さいんで、でペプルライトって結構動き早いんで、ちょっと動き抑えてね、ホール樹脂のこのフラットライトにしたら、まあサイズ変わったらいいなっていう感じで、違うアプローチしたら何かが変わるかなっていうので変えてみようかなっていう。で先はねゴールド系やったんで、次はこうシルバーとかこういうケイムラの色の入ったもんね、こっちで一回やってみようかなと思って。あ、食った。あ、これ、これいい、これいいやつ。フォールでひったくっていったっすね。でかなったよいしょ、サイズアップしました、狙い通りに。やっぱりね、ジグの色を変えるだけでもこんだけ反応違うんですよ。だから魚が何食ってるか考えてあげて、金とかグリーンゴールドで小さなのが連続するようやったら、ちょっとこうケムラ入ったやつとかシルバーに変えてあげたら、こうやってサイズアップするんですよ。やったね、赤旗。じゃん、ソリッドで 150HG、 着々使いやすいですねいい感じになってきましたね。サイズが上がってきた。フラットライトね、もうフォール樹脂のジグなんで、そこも狙ってるんやったらもうポンと上げて糸ふけ出して、やったらこうやって当たるっす。で逆にそのワンピッチで巻いてあげて釣る時もあるんですけど、まあこうね、今そこもんとかやる時やったら、だからまあそこにへばりついたイサキ狙うんやったら、もう持ち上げて落とすだけみたいな。あ、ほらほらほら、キビナゴ履いた。これベイトです、キビナゴ。シルバー系のジグに反応いいの多分これですね。自分がずっとしゃぐってる時も、やっぱそのいろんな情報を集めなあかんですよね。こっちでナブラないかとか、こっちで岩下割ってないかとか、今下が岩なのかとか砂なのかとか、そんなのもすごい大事なんで、竿を通してもね、いろんな情報って入ってくるんで、そういうのを気にしてると、あ、今食うタイミングかなとかいうのがすごい見分けやすいんで。フォールで食った。青もんっぽいかな。え、なにこれおもろい怖い青もんやね。おーおー、止まれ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 。針がね、イサキ用やから無理できないですよね。針が伸びんなよ。
強いやつは優しくあげる。怒らさないこと怒らさないこと。あー怒る。もう疲れてるけど首振ってんな。元気やな。20メーターやねんけどな。怒るなよ、そのまま行けよ。平松やね。落ちたか、落ちたか、落ちたか。戻ってきた、戻ってきた。ちょい、オッケー。これあかん、これあかん。もう一回行くか。よし、よし、よっしゃー100点でしょ。7キロ6キロあるんちゃうんすか。おい、振れましたやったぜ平松さん。あのね、まあ、船長に場所移動してもらって、でポイントがあって、でそこの方にね、ちょっと青物の反応あるよって言われたんで、ちょっと青物狙いしてたんですよね。もう狙い通り。でもワンピッチでは食わずで、結構こうゆっくりめのフォール入れてたら、もう下からスポーンってこう食い上げた感じですね。めちゃめちゃいいの釣れました。やった。まあ平松さんね、まあ 4,5 キロだと思うんですけど、ゲーム、タイプ LJ の中の一番ライトなモデルで、なんとか取ることができました。まあね、まだまだ余力はあったんですけど、針がね、ちょっと潔いやったんで、あんま無理できひんような感じ。でも、まあ、ツインパーのね、XD がすごいタフなんで、しっかりこう、走らすときは走らす。で、止めるときはしっかり止めてくれるんで、楽にファイトできましたね。まあ、取れるやろうと思ってました。で、まあ、0.85 使ってて、お、来た。で、おぉこれね、ドラッグがめっちゃ追従してくれるんですよ。で、追従してしっかり滑るんやけど、糸を出すんやけど、きっちり止めるとこは止めてくれるんですよ。なので、ライトなタックルでも大きい魚を取るのにすごい楽。で、すごいリールが仕事してくれるんで、これも出すんですけど止めるんですよね、ちゃんとしっかり。出すときは出して、止めるときはしっかり止めてくれる。で、これが、カーボンクロスワッシャーのいいところで、不意に大型が来ても、滑り出しはすごいいいんだけど、しっかりこう、だんだん止めていってくれて、大きい魚が走り続けるということを阻止してくれるっていう感じなんで、めちゃくちゃ取りやすいです。今回ね、この青物今もかかってるんですけど、このカーボンクロスワッシャーの XD がめちゃくちゃパワーを発揮してますね。頼りになる相棒ですわ。これちょうどいいんですよ、本当に。滑らかに滑り出すんだけど、しっかりとトルクで止めてくれるっていうか、無駄に走らせないこのドラグね。これがこのスーパーライトではもう絶対必須なんですよ。でもこっち向いたらこうやってゴリゴリ負けるパワーがある。でちょっと今パワーギア使ってるんで、めちゃくちゃ負けます、まあね、主導権をこっちで握りながら青門とも戦えるっていう。いや、いいディール、いい魚やと思う。うい、見えた。めっちゃちっちゃなったっす。イラーゴショー。こんな感じ、ツインパワー XD。 このサイズならもう難なく上がってきますね。でもね、リリースしてあげます。めっちゃ引いてくれたんで、めっちゃ面白かったっす。よいしょ、おい、ありがとう。はい、でね、ロッドも、ゲームタイプ LJ で一番ライトなモデル、00っすね。00のフルソリッドモデル。今回ね、ハイパワー X フルソリッドっていうのを搭載してるんで、軽く、細く、でいて、ねじれにすごく強いんですよ。なので、ソリッドのデメリットをこう結構取り払ったような感じで、まあ、大型の青もん来てもこうやって取れるし、で、アクションもね、すごい、なんていうかな、竿が仕事してくれる。全然、こう、だるくないっていうか、カーボンで補強してる分、しっかりこう、
曲がって復元してくれるっていうところで、細いくせにガンガン曲げれるし、でも竿全体が機能してジグを動かしてくれるんで体もすごい楽っていういいとこだらけのロッドになってますね。本当に面白い竿になってると思います。ソリッドっぽくてソリッドっぽくないというか、なんかソリッドにちょっとこうカーボンのいいところをちゃんとねハイブリッドしてあるんで、まあすごい使いやすい、柔らかいけどしっかりしたトルクで魚を上げてくれる感じになってるんで、まあ面白い竿に仕上がってますよ。一番のお気に入りですね、ゼロゼロ。結構ね、魚をキャッチする率が上がるタックルセレクトになってるんで、まあジギングっていうかジャークしてても面白いし、かけてももう一つ面白いしっていう感じで、すごいね、整ったタックルバランスになってるんで、ぜひね、スーパーライト、これで、ほら食った。この曲がりっすよ、この曲がり。めっちゃ走ってる。こんな。まだいきますよ。まあ、針をね、ちょっと今小さいんで無理できないんですけど。これはフルソリッドのいいとこでしょ。で、ここからね、バットパワーが、ここの部分をしっかり使ってあげれば、全然上がってくるんで。針がね、もうちょっとごつかったら全然いくんですけどね。マグ、カツオ、なにこれ、カツオや、スマや、干しガツオ、スマ釣れました。やった、プルプルするからね、青物のスレやと思ったらカツオでしたね。やった、何でも釣れる、スーパーライト、ジギング。ここね、フックもワンタッチなんですよ。で、こうリングをくるくるすることもなく、針が、まあ、伸びたりとか、針先が鈍ったらこうすぐ交換できる。で、僕の場合はこう溶接リングに1個結んで、でスプリットリング1個かまします。まあ直で結ぶ人もいるし針に結ぶ人もいるんですけど、僕の場合はこの状態にしてます。なんでかっていうと針だけすぐ変えれるんですよ。針がこう甘くなったりしたらすぐにこう交換が効くんで、僕はこのシステムでやってますね。まあジグもそのまま針ごと変えれるし、針は針だけ変えれるっていう、すごい便利なんで僕はこのシステムでやってますね。まあ竿の曲がりも見てもらって、リールのドラグも見てもらって、リールのトルクも見てもらってるんですけど、まあ、なんだかんだ言ってもね、やっぱこいつすごいですよ。ペブルライトめっちゃ釣れます。見てもらったら分かると思います。めっちゃ釣れますっていうのがね、本当にね、誰が使ってもちゃんと動いてくれる素直なジグなんですよ。で、上げのアクションも、そんなに激しくもないし、ポールアクションもそんなに激しくない、もう全部がちょうどいい感じ使いやすくできてるんで、まあ、どのシチュエーションでもどの魚種でもねこうやって釣ってくれるんで、結構影の役者はペブルライトです。はい、めっちゃ釣れます。おお元気と、ね、今使ってんのは、ベイトモデルです。フォールバイトがねすごい取りやすいっていうのがこのベイトタックルのいいとこなんで、糸がねずっとこうガイドの上を通って張ってるんで、小さな台がすぐ取りやすいんですよね。スピニングがこう回りながらこう当たらずに出ていく、当たってるんですけどこう緩みながら出ていってるんで、ベイトタックルはこう一本でずっと走ってるんで、フォールの当たりがすごい取りやすい。その辺のねいいところを使ってこのフォールレバーで調整していくとすごいいいと思います。そこ取ってからがジギングやったんですけど、これができてから水にねジグを入れた瞬間からジギングが成立するんで2倍狙えるっていうとこですね。濃いぞ。高いかな。何これ。タイヤ。やったー。ぴょん。ほっ。狙ってたやつ全部釣れたんちゃうんですか。釣れてしまいました。狙いのタイヤ。ちょっと小さいですよね。リリースしますか。調校終わったわけなんですけど、まあね、ちょっと例年とは違って、まあ、ちょっと厳しくはあったんですけど、まあ、全然魚をキャッチすることができて、すごい楽しい調校になりました。まあ、釣れる調校もね、すごいいいんですけど、こう釣れにくい状態っていうのもやっぱりいろいろ考えて、タックルをねこう変えたり、ジグを変えたり色を変えたりいろんなことをしていって、特に自分のね引き出しが増えると思うんですよ、こういう彫刻って。なので、まあ、僕もいろいろこう頭フル回転させて、まあ、なんとかねいい魚を手にすることができたんで、非常にね楽しい彫刻になったと思います。今回ね、
まあ、ロッドの方はゲーム、タイプ LJ シリーズ、まあ、フルソリッドと、チューブラーのもので、リールの方は、ツインパワー X3 と、グラップラー 150HG をメインに使ったんですけど、まあ使いやすいですね。僕が開発にも関わってるんですけど、非常に、よくできてて、もっと上のね、あのハイエンドクラスもあるんですけど、まあ使っててね、本当に遜色ない、パワーも申し分ない、軽さも申し分ない、感度も申し分ない、すごいね、使いやすいタックルできてるんで、今回もね楽しみながらね新製品を使って魚を手にすることができました。まあ今、真夏なんですけど、まあ、これからね、まあ秋に近づいていって、まあ、水温も下がったり魚の食い気も上がったりして、これからねまた玄関などの方も魚がね、よく釣れてくるようになってくると思います。その時にはまたね、2021年に新発売になった、このシマノの新製品でね、魚をキャッチしてもらったらいいのかなと思います。ぜひね一度使ってみてください。最高の道具に仕上がってます。